皆さん、こんばんは。こんばんは。はい、ボードコーストチャンネル、ソーシャルメディア TV でございますけれども、今日も2時間スペシャルでお送りしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はね、スタジオの方もマイクもセットしましたし、それからスタジオの方のカメラもセットしましたので、スタジオの、今日ね、ご覧、来ていただいている皆さんをちょっとね、ご紹介してみたいと思います。スタジオの皆さん、どうぞよろしくお願いします。さて、スワンさん、今日なんですけれども、はい、はい、私ね、今ちょっと前振りの方でも少しお話ししたんですけども、はい、つい先日の火曜日ですよね。あれ、火曜日でしたか？月曜じゃなかったっけ？月曜日です。はい、週間ぐらい前ですけども、はい、サーファーズパラダイスの方でですね、ハッシュタグミーティングという、はい、まあ、若い世代のワーキングホリデーさんとかね、学生さんとか、はい、また永住者さんが集まる、非常にこう、異業種的なね、雰囲気のミーティングがありまして、そちらにまあ、スワンさんと行ってきたわけなんですけども、はい、そちらのゲストがすごかった。そうなんですよね。はい、また私ここで前振りとかぶってしまうんですけれども、はい、私結構こう、ビールを飲んで、いい気分になっておりまして、はい、意外とちゃんとお話は聞いてるんですけれども、はい、面白いできましたね。ありがとうございます。こう意外とこう飲んでるときに、スーってね、こう、こうお話聞いても忘れちゃうことが多い中で、はい、今日のゲストの方のお話、はい、結構ね、はい、バーンと響いて、こう、ビール飲んでるのに来たんですよ。そうそう、飲んでるのに来たーと思って、その日のブログに私書きましたよ。早速、レポートしていただいて。でもすごく失礼だったのは、お名前がわからなかったから、動画を私撮らせてもらってたんですけど、ここに出ている方とかっていう書き方したんです。はい、うん。でもね、ものすごくこう、自分がこう、感銘を受けた、言葉があったりしたので、はい、なんかもうちょっと酔っ払ってない時にお話聞けたらよかったなとか、あともう少し長く方のお話聞きたかったなって思っていたらですね、さすが清美さんです。はい。ハウススタジオにゲストで、はい、お呼びしていただきました。ありがとうございました。今日ご紹介する方はこちらでございます。はい、こちらでございます。はい、ボードコーストの波乗り起業家。ね、元プロサーファー。おー。しかも世界で。5番目に、すごかった方という伝説を持つ、レジェンドサーファーですね。今も、毎日のようにね、このゴールドコースの方で波に乗ってらっしゃるというサーファーさんなんですけども、はい。石川英二さんを今日はお迎えしていきたいと思います。では、ご本人様をお呼びする前にですね、はい、この番組は皆さんと一緒にですね、こう、対話をしながらね、生放送していかれる番組なんですが、はい、そちらの方ちょっとご紹介していきたいと思います。はい、今、背景の方にもあるんですけども、皆さんがご覧いただいております、このライブ、画面の、こちら側に、ソーシャルストリームというですね、長い細いですね、枠がございますので、そちらの方をクリックしていただきますと、Twitter、Facebook、Mixi、それから Ustream などのアカウントで、ログインをしていただくことができます。そして、コメントをいただきますと、逐一こちらの後ろの私の iPad の方にですね、はい、皆さんのコメントが上がってまいります。もう早速ね、トシコさんが。そう、はい、私、それ、キョウさんがお話ししてる間に、ね、目に入って、はい、すごく、こう、なんていうんですか、エネルギーをね、そう、送ってくださって感じてまーす。今ね、画面の向こうでね、シンギングリーンを鳴らしてくださってます。うわー、ありがとうございます。清美さん、スワンさん、こんばんは。今日はライブで家で、見て応援していますということでね、ぜひ今日は、たくさんご質問などもいただければと思います。どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい。さあ、それではスワンさん、早速ご紹介しましょう。はい、また後ほどスワンさんにはね、はい、CM の時にご登場いただこうと思いますのでね。ありがとうございます。はい、では、今日のゲストをお迎えしたいと思います。はい、オーストラリアのニューサウスウェースの北部の方にありますけど、はい、ホッツグリに在住の波乗り起業家の石川英二さんです。イエーイ。はい、どうもよろしくお願いします。いやー、爽やかなイケメンが今日隣で、はい、緊張しちゃいますけれどもね、さん、今日どうぞよろしくお願いします。じゃあ、英二さんといえば、私、対談をさせていただくことが決まってからですね、いろいろ、インターネット上でたくさんこうね、情報の方を拝見したんですけれども、素晴らしいご経歴をお持ちで、はい、YouTube の方にもね、いくつか、
エイズさんお作りになった映像とか、エイズさんが出てらっしゃる映像がたくさん出てるんですけども、まあ、20代の頃のね、本当にサーファーとして活躍してた頃から、まあ、結構ね、ごく最近のものまで、まあ、いろいろなものが情報で出てるんですけども、すごいですね、世界5位だって、すごいことですけども。いや、はい、でも、はい。どっちかっていうと映像で、映像で。有名な感じなんです。はい。今日はそのあたりの話もじっくりと伺ってまいりたいと思います。石田さん、どうぞよろしくお願いします。今日すごいです、視聴率が。まだ始まった直後ですけど、はい、今32人まで上がってきていますけど、今日はあの2時間スペシャルなんで、うん、うちの番組自体は21時からがレギュラー配信なんで、多分こう、うん、後に行くほどグガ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 とこうね、うん、あの上がってくるような感じがしますけれども、はい、はい、皆さんにもぜひあの、こちらの方にコメントの方をお待ちしておりますので、どうぞよろしくお願いします。さて、まずですね、まあ、プロサーファーというところも、私、ゴールドコースト来てますけども、うん、今までゴールドコーストで海に入ったのは2回しかありません。サーフィンも2回。いやいや、海に入ったことが2回しかないというですね。もったいないですね。もったいないですよ。うん、で、プロサーフィンというか、ゴールドコーストってサーファーの方って多いですけども、はい、それを職業にして、世界中を渡り歩くっていうところから、うん、まずお話をお聞きしたいんですけども、はい、その前にやっぱりお小さい頃ね、どういったところで、まあ、海に親しんでサーフィンにというところから、ちょっと順番に聞かせていただいた方がいいかな。うん、まあ、エイジサーファンはそのあたりもちょっと聞きたいなと思っていらっしゃると思いますので、まずじゃあお小さい頃のお話から、はい、はい、よろしいでしょうか。お願いします。サーフィン始めた頃ですね。そうですね。僕でもサーフィンを始めたのって、意外と遅くて、はい、18歳なんですよ。あ、で僕もともとスノーボーダーだったんです。あ、雪意外な結果。実は山だったんですよ、実は。あ、さっき言わなかったんですけど。雪でしたか。はい。で、それでなんか、北海道、はい、こもったり、アメリカのユタ州とか、行ったりとかして、はい、もう本当にプロスノーボーダー目指してて、はい、で、ある時ちょっと、茨城にある、なんか室内スノーボード場みたいなのがあって、はい、そこでちょっと骨折を思いっきりして。ああ、骨折、お怪我をね。そうですね。で、それ以来なんか、さっきの話じゃないんですけど、ちょっと、恐怖をスノーボードに抱き始めて、はい、で、ちょ、なんか、怖いし、うん、寒いじゃないですか。はい。って時に、こう、なんか、あったかいところで、はい、南の島で、サーフィンでプロサーファーになれたら楽しそうだなっていう、すごい浅い考えで始めて。そうなんですか。きっかけはそうだったんですよね。へー。うん、でも例えばサーフィンされる方って、うん、日本だと冬の寒い時期は雪のやっぱスノーボードとかでこうバランス感覚をやっぱりこうね、うん、忘れないようにとかありますよね。あとスケートボードでこう常にこう乗る感覚みたいなのありますけども、はいはい、でも一番最初のスタートは意外なことに雪だったっていうのね。そうなんですよ、うん、なるほど。それで、まあ、サーフィン一番最初にされたのは、地元が、まあ、千葉県ということもありますが、すね、海まではね、九十九里なんかも、まあ、そんなにすごい遠いわけではないですよね。はい、初めて乗った時ってどんな感覚でした？いや、なんかもう、言葉で言えないんですよね、はい、それは。なんかもう不思議な感覚です。なんか、はい、ジェットコースター。ジェットコースターみたいな。もう、こうなんかちっちゃい頃、滑り台とか、バーって滑って、わーってあるじゃないですか。はいはい、もう、あの感覚を、こう、ね、18歳になっても味わえたっていうか、はい、はい、そうですよね、なんだこれはっていう世界でした。ちょっと皆さんに今日お写真をご紹介しながらね、はい、お話を伺っていこうと思うんですけども、この写真がまたすごいですね。あ、これこの写真がちょっとストーリーがあって、これはい、これはこの僕がサーフィンを、はい、こうさっき話したなんか南の島で、なんか裸であったかくて気持ちよさそうだなみたいな、はい、イメージしたのがこの写真だったんですよ。はい、で、それを数年後に、ちゃんと実現して、思い通りのものを雑誌がこう扱ってくれて、うわ、夢が叶った瞬間です。人がすごいですよね。これバイロンベイです。バイロンですか、はい、じゃあもう、私たちも地元のね、オーストラリアということなんですけども、ね、素晴らしいアングルですけれども、これ実際にご自分がこの最初ね、雑誌をご覧になって、これすごいなと思ってから、うん、実際にご自身がこうして雑誌で取り上げられるまで、大体何年ぐらいの時間がかかってるんですか？4年ぐらい。4年ぐらいで実現されたということですね。うんうん、なるほど。すごいですよね。で、エイジさんが実際にこう波に乗ってるところの動画をたくさん私今日、昨日今日と拝見してたんですけども、うん、いや、皆さんサーフィンって本当すごいなって改めて思いましたけど、よく
チューブっていうんですかね、波がこう、うんうん、こうロールするような感じのところの、こう真ん中をですね、スーッと抜けてきたりとか、うん、あとあの、他のサーフィンをされてるプロの方だったと思うんですけども、うん、こう波に一回揉み込まれるような感じになりながらも、うん、板が完全に足から離れてるんだけども、板の方から吸い付いてくるような感じで、ピタってまた足が乗るところとか、うん、これすごいなぁと思ってるんですけど、うん、あれってやっぱり本当に、波乗りする人じゃないと、あの体験はできないですもんね。そうですね。うん、そうですよね。で、サーフィンを、まあ、プロになるまでの過程みたいなのをちょっとお話ししていただこうかと思うんですけども、最初にね、サーフィンやって、これはすごいなと思ってから、実際にこのプロまでの道っていうのはどんな風に進んでいかれたんですか？うん、基本的に僕はほとんどサーフィンの練習っていうか修行、プロになるまでの修行って、オーストラリアなんですよ。あ、そうなんですか。なんでかっていうと、スノーボードを18歳までやってて、はい、こう、一般的に18歳でサーフィン始めるってすごい遅いんですよ。はい。で、その時に、もう、日本国内でやってても、時間かかると思って、はい。もう、オーストラリアに行こうと思って。はい。そうだ、オーストラリアに行こう。そうです。もう、思い立ったら、なんとかっていうじゃないですか。で、もうすぐ行って、はい、もう、オーストラリアで、もう、360日ぐらいですか、ね、はい。もう常に海の中にいました。すごいですね。もうあの海洋生物みたいな。海洋生物で。海の中住んでる生き物。なおかつ住んでるところがビーチにテント張って暮らしてました。ウミガメの産卵だと思っちゃうんですよね。海で寝てたりするとすごいですね。それほどやっぱりもう夢中になりやすいタイプですね。そうですね。でも努力とはいう形じゃないですよ。もう楽しくて入らなきゃ気が済まない。ああ、そうなんですね。うん、なんかあの、プロのゴルファーさんとか、あとスイマーさんも同じようなこと言ってたのを思い出したんですけど、もうあの、学校があるの待ちきれない。うん、もうあの、スイマーの、昔あの、オーストラリアのシドニーでね、うん、あの、オリンピックやった時にとても有名なヤン・ソープさんという選手がいたんですけど、はい、彼なんかはもうあの、魚みたいにもう水の中にいないと落ち着かなくて、うん、もう本当にこう、プールに入るのが喜びだったっていうような感じで、あとまああの、ゴルファーでもあの、タイガー・ウッズなんかさんもそうですよね、はい、もう本当にこう、ゴルフをするのがもう楽しく楽しくて、誰かにこう強制されるわけじゃなくても自分がもう楽しいから上達したなんて話を、うん、なんかインタビューで聞いたことがありますけどね、うん、エイさんもそういった感じのタイプなんですね。そうですね、うん、なるほど。それで、まあ、その360日海に入ってたってね、うん、すごいですよね。ちなみにその入ってた5日間は風邪ひいてました、はい、風邪ひいてもうカレンダーつけてたんですよ。ほんまに？だからこれは嘘じゃなくて、すごい。それがまあ20代の初めぐらいですかね。そうですね、20歳とか20歳とか、うん、すごいな、うん、それで実際その毎日ほぼ毎日ね、はい、海の中に入っている生活から、うん、こうプロになるなんかこうなんでしょうね、こうコンペティションだったりとか、はい、大会みたいなのがやっぱりあって、あります、ね、それに出てくるわけですか。アマチュアで、プロの試合で、はい、あの賞金獲得できるラウンドまで上がらないと、はい、プロになれなくて、ああなるほどなるほど、はい、そこで賞金もらって、はい、プロ資格を、あの JPSA っていう日本のプロ組織からいただきました、はい、あそこでやっぱりそのないと、うん、そのプロの大会にまず行かれないというそこのやっぱり、ね、そうですね、ハードがあるんですね、うん、でそのプロになるまでの何でしょうね、一番こう苦難というかね、やっぱりこううまく上手で楽しくやっててもね、うん、なんか皆さんスポーツ選手ってある程度行くとちょっとこうスランプになったりとかね、うん、怪我したりとかあるじゃないですか、うん、はい、そういったあのご苦労みたいなのっていうのはその期間あったですか。プロになるまでは全くないです、あプロになったから、うん、2年半でプロになったんで、はい、なんかもう楽しくて狂ったようにやってたら、はい、プロになってたって感じで、へプロになってからはすごい苦労しました。あ、どんなご苦労が。まずスポンサーがいないことです。スポンサーがいない、はい、普通日本ってちょっと変わってて、はい、アマチュアの日本一とかになって、そっからこう将来有望なアマチュアみたいなポジションを作るともうスポンサーがついてくるんですけど、僕の場合オーストラリアで練習したんで、はい、もう無名なんですよ日本で。あなるほどね、うん、だからこうプロになったからって言って誰もサポートしてくれない、うん、だから板ももらえないし、うん、はい、ウェットスーツも全部自費ですね。へえ、うん、それは大変でした。夢は叶えたけれども、そうですね、何がプロなのかわからなかったですね最初は。そのあたりがね、うん、
なるほど。それはどんな風にエジさん乗り越えていかれたんですか？それを僕自分で営業しました。あの営業プロになったんで、はい、有名になるんで、うん、スポンサーになってくださいと、うん、そしたらその日本では一番大きいショップの紫スポーツさんが拾ってくれて、はいうん、で最初は多分全然期待なんかしてなかったと思うんですけど、はいうん、徐々に徐々に、うん、やっぱりそのスポンサーさんがくっつくとやっぱりこう趣味ではやってられなくなってきますからね。そうですね。やっぱりそのね、うん、スポンサーさんにお答えしていかなくちゃいけないという気持ちもあるでしょうし。あとメディアに出てなんぼだし。そうでしょうね、うん。例えばそのメディアに出る努力みたいなのは、具体的にどんなことをなさってきたんですか？例えばこう、有名なプロサーファーの人がトリップ行こうよって言われたりしたら、はい、お金なくても、実費でも行くとか。ああ、もう自分で自腹を切っていくということですね。で、ちょっとでも乗る努力はしましたね、はい、最初の頃。それで、でも実際に、まあ、実力がどんどんついてくると、うん、皆さんからこう露出も増えてくるし、うん、取材だったりとか、そうですね、そういうことで、まあ、徐々にご自分の名前が中に出ていくというような感じですかね。なるほどね。はい。まあ、プロになってから、もう皆さん、プロになればもうバンパイザーというのがなくて、そこからやっぱりちょっと険しい道も。ほとんどがそこで辞めてっちゃう人が多いですね。ああ、そうなんですか、うん。理想と現実のギャップがあって。そうでしょうね、うん。なるほどね。その他には、例えばお怪我だったりとか、はい、うん、何かご苦労されたことってありますか？プロになって2年目の時に、ちょっと、その1年間2回ぐらい大怪我して、はい、で、もうツアーも全然回らないから、ランキングが下がっていっちゃうんですよ。はい、そうなるともう、こう、2回戦、3回戦っていうシードをもらえてたんですけど、もう一番最初から出なきゃいけないっていう、またその、振り出しに戻っちゃうんですよね、はい、怪我すると。それがまた大変でしたね、途中は。ああ、なるほどね。まあもう試合数が多くなっちゃうから。年間で、どれくらいの、そういった大会っていうのを。多い時で7試合とかじゃないですか。7試合ですか。日本とスリランカとかハワイとかでもありますね。はい、ああ、じゃあ本当にもう世界のいろんなところを遠征していかれるということですね。試合ではそう、うん、ある程度は行きましたけど。はい。うん、なるほどね。はい。エイジさん、早速皆さんからコメントを頂戴してますのでね。はい。コメントの方、皆さんにご紹介していこうかなと思います。ぜひ皆様からね、エジさんにたくさんね、応援のメッセージなどもお願いできればと思います。今、こちらにいただいてご紹介します。エジさん、久しぶりです。ゆりたにからいただいています。ゆり、ね、はい、ゆりさんからいただいています。あ、谷口ゆりさん。はい。カナダから見ています。そうですね。はい。それから、千葉県の小児科医の先生。はい。かよこ先生からいただいております。こんばんは。ね。ようこそいらっしゃいます。かよこ先生。それから、としおのさんからいただいてます。ゴーゴーエイジ。あ、と。はい。としくん。はい。お願いします。ありがとうございます。はい。皆様からのコメントもたくさんお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。石川県で見て。石川県。はい。ありがとうございます。石川県からね、見てくださっています。ありがとうございます。では、お話もこれからどんどんこう佳境になってまいりますが、ここで一旦 CM を挟みまして、また後半の方ね、じっくりとお話の方を伺っていきたいと思います。それではここで CM です。ツアープロサーファー的なことは2009年にやめて、はい、で2011年まで、フリーサーファーって言って、雑誌には出るけど試合には出ないっていう活動を続けてました。へえ、どんな雑誌に出られてたんですか？ライフ、その海寄りのライフスタイル雑誌とか、うん、あとなんかにみんなサーファーじゃない人でも知ってる本ではファインとか、ああ、ありました、ね、うん、あと専門誌2冊ぐらい出てましたね、はい、うん、なんかその雑誌の方にご自身がこう持ち込んだ企画なんかを、うん、持ってったなんてお話もちょっとインターネットの方で拝見したんですけども、はいはい、具体的にどんな企画を雑誌の方に持ってったんですか？なんか友達から無人島で波割れてる、ええ、うん、日本の無人島で波が割れてるぞと超行きたいと思って、はい、で、ただ行くだけじゃ面白くないんですよね、うん、だからペットボトルみんな2本だけ持ってサバイバルして生き抜いて帰ってきて、しかもサーフィンもやってくるっていう企画をやろうっつって、でそれを雑誌の特集みたいな感じで、あ、楽しそうです、楽しそうって聞いてるだけで楽しそう、まあもう現実はすごい大変でサバイバルですね、うん、
ウツボとか食べました。ウツボそうですね。ウツボ食べました。捕まえて。ウツボ、まあ、ちょっと、うなぎっぽいですけどね。いや、でも、ウツボ臭いんですよ。肉食ですね。半端じゃなく臭くて、皮とか。そうなんですね。他にはどんな企画持ってたりとか。あとはサンフランシスコからサンディエゴって南の都市まで、一番でかいとかのバスぐらいのサイズのキャンピングカーを借りて、はい、ずっと下ってくるっていう。ああいいですね。キャンプしながら最高でしたね。それやっぱりそのサーフィンをされるお仲間と一緒に、うん、その企画を立てていくわけですか。そうですね。これなんか普通に例えば日本でねもう学校を終えて就職してその世界を見ることもなく毎日そのね電車の通勤に乗ってる方が聞いたらうわそういうのいいなと思う方きっと多いと思うんですよ。でも実際のところその学生の頃とかって音楽で生きていきたいとかね、うん、それから自分の好きなことで生きていきたいと思っても、うん、ほとんどの方がそちらの夢を追わずに、うん、まあ、本当に会社の勤めとかね、うん、定年までみたいな生活に入る方が多いですよね、うん、あります。はい、でおそらく今日この配信を見てくださってる方の中にも、うん、あそういえば俺は10代の頃はこんな夢があったなとか、うん、それから海外に移住するって決めてたのに実際今ね気がついてみたら毎日少し通勤電車に乗ってっていうような方もきっと見てらっしゃるかと思うんですけども、うん、はい、まずそういった方にね実際自分の好きなことをこう貫いてきているエイジさんの方からちょっと何かこうアドバイスがあればと思うんですけど、どう思います？この、はい、なんか、うん、こう LINE をなくして言いたいことを言わせていいならば、はい、常に明日死ぬぞっていう、はい、そのギリギリ感ですね、はい、もう明日死ぬんだったら今日何やるっていうのを常に僕は考えてるんで、はい、もし本当にやりたいことがあったらそれをやらずにして死ぬ方が僕にとってはリスクなんですよ。そうですよね、うん、っていうのを常に毎日考えてます。はい、いや本当にね例えば20代30代であっても、うん、明日はちょっと本当にわからないっていうこともありますよね。例えば祖国で、ね、私の祖国では地震があったりだったりとか、うん、火山があったりだったりとか、そうでなくても日常の生活の中で交通事故があったりとかね、うん、まあ、そんなことがあったり、例えば若くして病気になってしまうなんてこともあるでしょうし、ね、過ごしていらっしゃるところですね。そうですね。なるほど。そして、今はまだ30代のね、半ばですか、はい、35ですか。とっても若く見えるんですけども、まだ20代の方かと思いましたけどね。はい、で今はその、まあ、趣味で、美しい海でこうサーフィンをするという生活をしながら、はい、これまた皆さんね聞いてると本当素敵なんですけども、海辺の町があります、はい、私たちの住んでるゴードコーストももちろん海がとても有名で綺麗なところなんですけども、うん、あえてそのゴードコーストのサーファーズパラダイスという、まあ、就寝地ではなくて、うん、まあ、サーファーズから、まあ、車で小1時間ぐらいハイウェイを南下したところにある町なんですよね、うん、はい、またそのあたりはなんでサーファーズの方が人が多いのにとかいろいろ思いませんでした？仕事始めるもうあえてっていうよりもむしろです。むしろ、はい、そこいいですね、聞きたいわ。サーファーズパラダイスにはビルと人がいっぱいいますよね、はいはい、でも僕の住んでるエリアには 木がいっぱいいるっていうか、はい、もうむしろ木がたくさんいるから、なんかなんていうのか、自然界の都会みたいな、わかります？わかります。人じゃなくて木がいっぱいいる都会なんですよ、はいはい、だから僕の中では皆さんのサーファーズパラダイス的に輝いてたんですよ、ね、ああ、もう卒業した時にね、うん、ここだーここだーって。実はね、エイジさんのお宅とうちの弟の家がものすごい近所で、多分同じエリアだと思うんですけど、はい、エイジさんのされているコノハさんっていう、はい、カフェがあるんですよ。お寿司が美味しくてコーヒーが美味しくて、そこのカフェ、うちの弟結構行ってまして。あ、そうですか、はい、会ったことあると思いますよね。と思います、うんうん、それでお嬢さん2人いらっしゃるんですけども、はい、お嬢さん通ってらっしゃる学校とうちの姪子が行っている、うん、葵子か、葵子が行ってる学校が一緒で、でも共通のお友達の、純さんの息子さんとうちの葵子が大親友だったりとかして、すごい狭い世界でね、ポッツビルってなかなか日本の方いらっしゃらないから珍しいなと思ったんですよね、うん、うん、今でもちょっと増えてきたんですよね。だいぶ前よりもね、うん、日本の方増えてきましたよね、はい、若い世代の子育てしてる感じの方がね、うん、じゃあポッツビルについてちょっとお話を伺おうと思うんですけども、
はい、まあ、あのサーファーズパラダイスから、まあ、車で1時間ちょっとなんですけどもね、うん、ポッツビル の, あの魅力、先ほど木がいっぱいって言いましたけど、木がいっぱい、川いっぱい、うんうん、一番最初そのポッツビルにあの、まあ、拠点を持とうと思った時、うん、何から始めたんでしょう、一番最初。どういうことですか。例えばビザが必要だったりとかね、うん、それから住まいが必要だったりとか、まあ、いろいろそういうのありますよね、はい、それ皆さん多分そこすごいハードルだと思うんですよ。だって海外に住みたいと思っても、うん、そのビザがなかったら住めないし、うんうん、ね、そういうところから考えると、まあ、順番でいくとするとまずビザですよね、うん、でも、うん、オーストラリア基本的に僕はビザとか概念を持たないように行動してるんですよ、はい、なんで単純にここに住みたい、はい、ってことは生活をしなきゃいけない、うんうん、今自分に何ができるんだろう、うん、お店だなって、お店をどうにか手に入れようってことしか考えてなくて、うん、そっからです。なるほど、うん、それでまず一番最初にお店を持とうということで、はい、今も伝説になってるんですけどもね、うん、あのまあ、マーケットがこっち結構ゴールドコストありまして、あ、こっち来てからの話ですか。ポッツビル行ってからじゃない、はい、あ、うん、最初は、うん、あのマーケット、はい、いわゆるサンデーマーケットってあるじゃないですか。そこであのたい焼きを売りました、はい、そこの着目ってすごいです、うん、たい焼きってそういえばなかったですよ。それはでも、うん、あのうちの嫁がたい焼きをやりたいと、はい、奥様の奥様が、うん、あ、じゃあやってみようかたい焼きね、そういえばないですよね、たい焼きって、ね、うん、ないんですよ。なかったなかった、うん、なかったです。でちょっと飛び抜けた、はい、下に誰もやんないようなことをやろうって言って、うんうん、そしたらなんか見えるかもねって言って、その時点ではまだビジネスビザではなかった。あ、全然もう家族でいきなし来ちゃったんでオーストラリアに、で日本の家族で、はい、日本の会社とかも全部もうやめて。でも例えばずっとこっちに長く永住してるとかではないし、うん、子供の頃ずっとオーストラリアに行かなかったわけでもないけども、うん、でもお子さんも奥様も連れてとりあえずじゃあ行ってみるかっていう感じで来てしまった感じ。行っちゃったんですよ、ね、すごい。そこですよね、うん、そこすごいですよね。みんなまず最初ビザどうしようかっていうところから考えますけどね、うん、いや、まず行ってダメなら帰ろうと思ってたんでとりあえず行ってみよう、うん、そこがすごいなと思いますよね。なんか用意していくって言っても用意できないから、結局行ってみたら何か変わるかなと。なるほど、うん、それ一番最初そうしたらいらっしゃった時っていうのは、うん、観光ビザかなんかで観光ビザで3ヶ月いました。そこでフラフラしてます、ね、3ヶ月働くわけにもいかないですもんね。そうですね、フラフラ、ビザがないか、うん、それで観光ビザからビジネスにステップアップ、ワーキングホリデーもちょっと年齢的に微妙ですもんね、はい、なんでちょっとあのムエタイの学校に、ムエタイの学校に行って毎日ムエタイすることによってオーストラリアに入れるっていう学生ビザ、素晴らしいビザがありまして、すごいですね、うん、で学生ビザで、まあ、お父様が、ね、旦那様が学生ビザを持っていると、まあ、家族の方も滞在できるようなビザになるということ で、うん、学生さんとしてまずスタートされたんです、はい、すごいガッツありますよね。楽しかったですね、うん、すごい。それでその学生ビザから今度ステップアップするときっていうのは何かやっぱあったですか、うん、そこの先の方には、まあ一応ビザを概念に入れてないとは言いますけども、はい、まあ、ビザはどっかで取れたらなと思ってたんですよ、うん、でもこうどうしてもなんか雇われてビザを取っていくってことが僕には合わなくて、はい、うん、なんか自分でやりたいことが多すぎちゃって、うん、その雇われちゃうとこうやれることとやれないことが出ちゃうじゃないですか、はい、でもやりたいことをやり続けたい方が勝っちゃって、はい、だったらもう自分でやってみようと思って、はい、キングスクリス風のお店の方にね、そうですね、お勧めされてましたもんね。 そうです、そこでお手伝い少しさせてもらったんですけど、はい、でもなんかビザを取るって話にもなったんですけど、うん、どうしてもなんかちょっと自分の中で納得いかなくて。普通みんなそんなにビジネスビザをオファーしてくれるのはラッキーですよね、うん、皆さん大概そう流れでビジネスビザを、ね、取得して、そうですね、で、まあ、収入もある程度こう安定してきますから、うん、その次に、まあ、その間に永住権を考えるっていう流れが普通のところを、それを、まあ、蹴ってまでやっぱ自分で取りたかったっていうところなんですね、うん、自分で取りたかったっていうか、自分でやりたいと思ったこの感情を、うん、
もう我慢できないみたいな感じです。なるほどね、うん、さっきサーフィン始めた時と同じような感じでやりたくてってことですかね、うんうん、それで、まあ、そのザ・キングスクリフの方のお知り合いのお店のビジネスビザをこうオファー断ってね、そうですね、その次にまずしたっていうことがやっぱここがポツビルになってくるわけです。はい、そうです。でポツビル、そっから一回そのマーケット、マーケットに行ったんですね。たい焼き屋さんちょっとやってもらう、やって、でたい焼きってあまりにもこの突拍しすぎちゃって人気はあったんですけど美味しいしね、うん、ただちょっとこのオーストラリアって国には早いなと思って先にちょっと行き過ぎたなと思ってたい焼きの焼くやつ日本から輸入したんですか、大阪の方たち。そうです。ないですもんね、そういえばたい焼きってね、うん、ないないない。私たち永住者はあのたこ焼き焼きマシン持ってるので、うん、そのたこ焼き焼きマシンの真ん中に 今川焼きぐらいの大きさがあるので、たこ焼きを焼きながら真ん中1個だけあのたい焼き焼くみたいなのがありますけど、お店で売ってるってそういえばないですよね。ないです。へえ、たい焼きね、今のでもお店の店先で焼いたらいい匂いがしてお客さん集まってきそうです。いやでもなんかやった結果、大きさの下から言わせるとやっぱ若干気持ち悪いらしいんです。あんこが、いや形が、形がやっぱ国民性ですかね、うん、私たちなんかも可愛くて美味しくてってイメージしかない。魚かみたいな、魚、うん、確かに魚丸のまま食べませんから。そうなんですよ、こっちの人なんかちょっと食ったら食べたらみんなあ美味しいじゃんって言うんですけどなかなか買うまで行くってくれない。国民性ですよね、それ本当に。ああそうかと思いますよね、うん、私たちが見たらだって たい焼きなんて子供の頃から大好きなお菓子じゃないですか、うん、あそれがありましたか、意外な盲点ですよ。そうなんです。なるほど。じゃ あのちょっと形を変えたりとかするといいかもしれませんね。うん、なんかハート型とか、ね、そうだといいと思います。うん、星型とかね、うん、へえそうなんですね。それであのまあたい焼き屋さんではなくて、まあ、カフェとあとまあレストランということになったということなんですけどね、はい、はい。それでじゃあいよいよポツビルの話に行きましょうか。そのたい焼き屋さんのマーケットがあってから今度ね、あの実際にご自分のお店を持つというようなことになるわけですけど、そうですね、そのポッツビルにお店を構えるにあたって、またこれもまたドラマがあったようなんですけども、ちょっと聞かせてもらえますか。はい、まあ、ポッツビルは単純になんか人口がどうこうとかって考えなくて、あの単純になんかいいパワーを出してたんですよ、街から。街がね、はい、はい、だから単純にこの綺麗な街に住みたいなっていうのが選んだ理由で、はい、でもすごい小さいんですよ、ポッツビルって。小さいですよね。もうお店10個分ぐらいしかなくて、あのスペースが、はい、で新しく作るっていうところがもう不可能で、だったらもう売ってもらうしかないなと思って、でものすごいちっちゃいあのジェラート屋さんを、はい、すごいいいパワーが出てたんですよ、そっか、その箱から。あ、本当に、はい、へー、これが欲しいと思って、で毎日売ってくれと、はい。で僕当時全く、今でもそうなんですけど、英語は苦手で、はい、こう思ったことを全部表現できないんですけど、うん、もう知ってる英語を全部使ってそちらですね、ここが欲しいと言ってくれと2週間ぐらいずっと続けて。でも急にお店に、ね、やってきて、東洋の方が、はい、英語もね、あの少しこうフルエンスではなくて、うん、で急に自分のお店にその東洋の人がやってきて店売ってくれって言われて、お店の人困りますね。困りますね。でなんでお前ジャパニーズなのにジェラートなんだってまず言われましたね。あ、ジェラート屋さんやりたいんだと思ったんですよ。そうそう、はい、箱しか見てなかったんですけど。ですよね。だって実際に営業してるお店に行って、うん、お店売ってくださいって言うわけですもんね、うん、はい。それで最初はもちろんそのノーですよね。そうですね、そんなこと言って、まあまあまあみたいな、流されて、何言ってんのみたいな感じで、うん、はい、でもまあちょっとちょっと情熱が伝わって、うん、2週間後ぐらいにはまあ本当は売ろうとしてたんだよっていう話が出てきて、じゃそれはオーナーさんにとってみてもちょうど、まあ、いいタイミングでもあったかもしれないですね。で、2週間毎日のように毎日行くわけですか、寺田さんに。そうですね、売ってくれない、うん、なんか地上げの人みたいな感じですよね、新しいなんで、ね、で、まあまあ、地上げ屋さんと違うのは、うん、こうハートを持って相手にこうね、ここでやりたいんだってことを伝えられたと思うんですけど、うん、実際どんな風にされたのかちょっと今再現してもらってもいいですか。お店トントン、あんまり当時のことってそんなに覚えてないんですけど、はい、ね、あの、うん、激動すぎちゃって、激動すぎてね、うん、もう必死でね、はい、なんかもう
コンコンっていうか、まあ、こっちだったんですけど、うん、バーンって開く感じですよね。バーンってそう、フランツって言うんですけど、フランツさんが、はい、フランツって、なんかこう、ま、明るく入ってくるんです。また来たよーっつって、また来たよフランツさんに、うん、そう、フランツが、ゲラアイマイとか言ってこう、いや、まあ、そういうのはないんですけど、ないもう、また来たの、また来たのっていう感じで、何みたいなね、うん、グッとシャープみたいなこと言って、はい知ってる英語全部言って。でも具体的にそのビジネスの売買になるわけじゃないですか。その商品を買うとかアイスクリームを買うとかいう世界じゃなくて、はい、ビジネスを買うということになるわけですよね、はい、そしたらやっぱある程度の交渉していかないと、金額だったりとかどうするの。そうです、まあ、最初はとんでもない金額ふっかけられて、やっぱりそうですね、うんうん、それはちょっとないよね、ちょっとないよね、うん、でもう最初はじゃあやめるって言って、はい、ちょっと何日か時間ちょうだいって言って、はい、で集めれるお金をこっちが提示するから、はい、ええ、で、ものすごいドーンと落とした金額、はい、これしか出せませんっつって、はい、そしたら意外にも、意外にもあ、いいよっつって、あ、本当に、うん、でも意外にもその出した金額はジェラーデ屋さんにしてみたら彼が思ってたよりも上だったりとかして、うん、多分あの今思ったらちょっと高く買っちゃったなって思うんですけど、でもなちなみに僕うわー、そうなの？ちょっとそれ高かったんじゃないですか？高かったです、今思うと。はい、エッサすごいお金を持ってる方なのね。借りました。あ、そう、でもポジションはいいんですよ、あそこ、ポツビリ、うん。これから絶対人口増えていくだろうし、うん、ちょっとでも高かった。でも、高い安いの前にイメージしてたのが手に入った。そのお店がね、うん。あ、そうですか。でももうちょいで回収終わります。うん、早いですね、はい。まだだってお店やって3年。もうすぐ3年目で。3年でそれ返しちゃいます？無駄遣いしてないんです。すごい。だって、オーストラリアでそれくらいのお金を借りると、あの金利をちょっとパパパって計算しちゃったんですけど、うん、それプラス返していくとなると、いや、3年はちょっとかなり早いですよ、うん。頑張りましたね。頑張った。すごい頑張った。すごい頑張った。で、そのね、先ほどお話ししたように、そのポッツビルってね、すごい新興住宅街で新しいお家がたくさん建っていて、うちの弟たちも引っ越してきたの3年前ですよ。それでお家を建てて、でそこに住んでるんだけども、あのね、どんな街かというとね、皆さんゴールドコーストってイメージされると、やっぱりゴールドコーストのサーファーズパラダイスをイメージされる方が多いと思うんですけども、どういうところかっていうとですね、あのちょっとね、あのサトウキビ畑があって、あのハイウェイを入ると、うん、ずっと一面サトウキビ畑がガッと広がっていて、ケアンズみたいな雰囲気なんですよ。へー、そうそう、それであの牛がのどかにいたりとかね、うん、すごいこう のどかなその道を一本道をずっと走っていって、でようやくそれずいぶん走ったなと思った左側に新しいこう住宅街がこう見えてきて、うん、その先に行くと、まあ、海の方に行くんですけども、そこに、まあ、ショッピングセンターの小さなのがあってね、うん、でちっちゃなカフェとかがあるんですけど、そこですよね。だから うちの弟の家から歩いてすぐですよ。あ、そうなんですか。歩いて、うん、5、6分。え、僕も家もあそこから5、6分なんですよ。だからすごいご近所ですよね。はい、それでは第3部の方ね、お送りしていきたいと思いますけども、はい、さあ、いよいよ、まあ、ビジネスの話ということでお話を伺っていこうと思うんですけども、はい、まあ、波乗り起業家といってですね、もうちょっとこちらも来てるんですけど、ごめんなさいね。こうやってやらないとね、やっぱね、力入らないです。そうなんですよ。Aさんね。くつろいでいただいて、はい、こういう感じでね、お願いします。さあ、いよいよ、まあ、波乗り起業家さんということでですね、まあ、起業の話なんですけども、はい、いや、私も、まあ、ビジネス持ってますけども、ここで、はい、でも、まあ、エイジさんの話を聞くと、どれだけ自分がまだ甘々経営かっていうのを思っちゃったりとかするんですよね。その、まあ、外国に来てお金も借りて、それで、まあ、英語圏でね、されるって、もう本当すごいことだと思うんですけども、その起業の話、ちょっとぜひ伺いたいんですけども、はい、あの、例えばその1軒目のコノハさんの時って、はい、それぐらいの大きなお金って、やっぱ借りられるんですかね。じゃあ僕、あの、親戚とか親とかに、いろいろもう、自己資金半分、はい、そちらで借りたんですか。そういうことです、うん、僕永住権ないんで、はい、金融機関でまずお金借りれないんですよ。ですよね、うん、なるほど。じゃあ日本の方からお金を借りてきて、その買う資金にしたということで、そうですね、うん、でも例えばその1軒目のコノハさんの時って、その借りたお金でもうお店をビジネスを買うということで、はい、もうあとはもうプロフィットを作っていくしかない状態ですもんね。はい、そうですね。それでね、あそこポツビルのジェラート屋さんって、うん、
ちょっとカットしないお店だったんですね。そうですね。最初は。でもジェラートだし、うん、まあ、夏はいいんですよね、ビーチに近いから。そうなんです。でも、冬もありますから。始めたのが6月なんです。あ、冬に入る時ですか。そうですね。なるほどね。もうジェラートの1日5個ぐらいしか売れない。ですよね、うん。場所はいいんですけども、うん、ただやっぱりその扱ってる商品がジェラートだと、夏はいいけどな、うん、っていうのがありましたよね。だからタイミング的にはもうお話を持っていくのには、まあいい時期ではあったと思うんですよね。思いますよね、うん。なるほど。それで、その、まあ、ジェラートさんを貸し、帰ってね、ビジネスを。うん、で、ご自身でこうカフェをしたんですけども、うん、すごいその後の売り上げが結構伝説的にすごかったってお話を聞いたんですけども、はい。はい、どれくらいどんな風になったんですか、この花さんで。実際ビジネス始めて。始めて、2週間はひどかったんです。はいはい、5人とか。5人ですか？ほんと5人で。人あまりいないかったですからね、全くいないし。で、しかも僕もずっと座りながら、哲学書を読んでましたね。哲学書誰でも来ないから。でも、こういう時こそ、みたいな。頑張んなきゃって。そう。それ、厳しいですね。でも、どうですか？一度、その、プロスアファーになる時に、スポンサーさんつかなくてね。うん、そういう時もあったじゃないですか。それ乗り越えた厳しさがあったわけですよね。そうです。自分を信じることは、人一倍すごいと思ってるんで、はい、何かが自分には起きるって信じてます。で、その哲学書を読んでいて、1日5人ぐらいしかお客様いらっしゃらないところから、昼間行列できてるらしいじゃないですか。そうですね。どうしてそれ、うん、まあ、いろんなマーケティングされたと思うんですけども、具体的にポツブでどんなマーケティングをして今認定になってるんですか？マーケティングっていう、まあ、それをマーケティングっていうか分かんないんですけど、うん、多分ほとんどの人って、どうあって集客しようかって考えるんですよね。考えますね。うん、どうあって人を来てもらおうかな。はい、で僕たちは、絶対にお店を開いてたら1日5人来るじゃないですか。5人。その5人にどうやって帰ってもらおうかってことを考えるんですよ。そしたらその5人をすごいいいなって思わせたら、はい、その5人はもう1人ずつ連れてくるんですよ。ああ、すごいよかったよって、うん。そしたら10人になるじゃないですか。はい、でそれを続けたらこれ20人になるじゃないですか。はい、そうやって増やしてきました。だから初期集客で来てくださった方のリピート率と紹介率を上げていくってことですね。うん、そうですね。私昨日弟に聞いたんですよ、はい、そこにあるカフェあるじゃないって、日本のお寿司売ってるところのカフェって、うん、ああいつもお寿司買いに行くし、あそこねコーヒー美味しいよって、うちのところにいるんですよ、うん、それで最初その明日エスさんがいらっしゃるっていうこと抜きに、そのかあそこどうなのって聞いてみたんですよ、うん、そしたら彼が言ったのよ、こんなの言ってますよ、すごいね、店員さんがね感じんだよね、うん、それでオーストラリアのお店ってご存知だと思うんですけど、すごい愛想悪くて、そうですお店行くと雑誌読んでて、あーみたいな感じの接客とかじゃないですか、うん、ありがとう言わないし、そうですね、でこちらがお連れもらってありがとうって言ったら No worry とか言うじゃないですかNo worry じゃなくてって思ったりするんだけども、そのうちの弟が行った時に、すごい店員さん感じよかったって、毎回行った行くたびに店員さんがとっても気持ちが良くて、うん、すごい大好きって言ってました。それで彼は、その、まあ、コノハさんでお寿司買ったりとかコーヒーをいただくのを一つきっかけになってるんですけど、日本行きたくなっちゃったんですよ。日本の、今までそんなね、日本行きたいなんて言ってなかった人が、去年ね、日本行きたいって言い出したんですよ。きっかけを作ったんです。作ったと思いますよ。日本行きたいって言って、それで去年、うちの旦那さんと9月に日本行きました、2人で。それで日本の居酒屋さん行って、で居酒屋、に行ってすっごいファンになっちゃって、すごい日本の居酒屋って感動して帰ってきて、でどこのお店行ってもどんな小さな商品買っても、みんなすごい丁寧にお釣りをくれて、ありがとうございますって言ってくれて、こんなちっちゃいお土産買っても包みますかって聞いてくれて、とにかく日本のカスタマーサービスにすごいって感動して帰ってきましたよ。でね、居酒屋さんがもうほんと好きになっちゃって、あとラーメンもすごい好評じゃないですか。ラーメン食べに行ってますよ、この辺。な、居酒屋の何が好きなんですか？ね、居酒屋メニューが好きなんで。いっぱいあるからってことですか？そうそう。それで、ちょっと出てくるじゃないですか。あれがね、楽しいみたい。こっちってほら、一品料理で大盛りになってるのがおもてなしっていう感覚あるじゃないですか。そうじゃなくて、もう自分の好きなのをちょっとの小皿でた頼めるのが楽しいみたいですよ。それでもう大ファンになってしまって、それで、ポツブにこの間居酒屋ポツできたじゃないですか。はいはい、もうすぐ行って、もう大ファンですよ。この間うちの娘とうちの旦那さんと3人で居酒屋ポツさんで、予約しないともう夜もう入れないから予約しないとって言って、行ったら、うちの旦那さん今日本一人遊びに行ってるんですけど、はいはい、大好きで。
もうね、日本大好きなんですよ。だから、うちの弟、私は、うちの旦那さんは、私とね、ずっと結婚してから日本なんかも行ってるけど、うちの弟の日本に大好きのきっかけは多分コロナさん。へぇー。面白いですよね。ありがたいです。そう、うん。で、日本の食事って馴染みなかったけども、うん、そこで、やっぱお寿司、いろんな種類のを食べたりとか、うん、あとね、コーヒーがね、すごい美味しいって言ってありますよ。世界ですよね。うん、だからそんな風に昨日弟が言っていて、よかったよかったって、今度じゃあ隣のビーチにレストランもオーナーさん開いてるから、今度じゃあね、うん、あの日本食 のご飯食べに行こうねって昨日言ってきたんですけど、嬉しい、面白いですよね、本当世間ってそう思われ、なんかそう言ってもらえることがちょっとエネルギーなところあるんで、ね、エネルギーですよね、うん、お客さんのフィードバックってね。はい、じゃあ私たちの視聴者さんのフィードバックの方もご紹介していこうと思うんですね。はい、はい、皆さん、エイジさんにご質問などございましたらたくさんお寄せくださいね。はい。どこまで来ましたか？あ、ちょっとね、一部ね、先ほど音は聞こえなくなっちゃってごめんなさいね。はい。伝説のたい焼き屋さん、でいただいています。としのさんからいただいています。としのさん、ありがとうございます。としくん、ありがとうございます。はい。それから見られなくなりました。ごめんなさいね。ちょっと今再現しましたので、今見られてると思います。またぜひ皆さん、コメントくださいね。はい。じゃ続けてお話伺っていきたいと思います。はい。そんなことで、まあ、本当に、コノハさんの接客が、やっぱりお客様、お客様を呼んでいくというような感じですよね。あと、メニューなんかどうですか？例えば、オーストラリアの方、ポッツビルって本当に日本の方少ないから、そうですね。日本の方を、対象にした日本食屋さんとはまたちょっと違ってくると思うんですよね。そうですね。なんか自分たちのエゴで出さないようにはしてます。お客さんの来てくれる人の反応っていうのをすごい見て、はい。うん。お客さんから、例えばどんなフィードバックをもらったりするんですか？あ、美味しかったよとか、リクエストとかあります？リクエストはいっぱいあります。どんなリクエストを王子の方って？やっぱラーメン出してる。ラーメン、そうなんですよ。あ、なんか昼間だけしかやってません？そうです。ですよね。うん、だからね、弟が言ったら、昼間行かなきゃダメなんだよって、夜来てもダメなの。昼間、昼間って言って、なんで昼間だけなんですか？あ、なんかやっぱ夜は、はい、その当時は、夜はファミリータイムから。あ、夜仕事してないとか。夜はもう、家族のために。家族のためにと思って。あ、それで夜やってるんだ。昼間行かないと思うんですか？あと、ポッツで言うと、あんまり夜の街じゃない、はい、確かに、住宅街ですもんね。もう、8時になったら誰も歩いてない。はい。あ、じゃあもう本当に昼間の間はもう頑張ってっていう感じですよね。昨日私もポッツベルに弟のとこ行ってたんですよ。父の日で、うちのお仕事さんなんかも行って行ったんだけども、すごい昨日忙しかったですよ。そう、あ、忙しいですね。ですよね。そうなんだ。それで、まあ、コノハさんで、何パーセントのプロフィットアップって言いましたっけ？はい、買ってから200%は。実際もオーバーです。200オーバーで、うん。それはやっぱり先ほどエイジさんの話してたように、一人一人のお客様の顧客満足度を上げるっていうことが、ね、うん、あったんでしょうね。はい、では今日はスタジオの方に視聴者様をお迎えしてますので、視聴者の皆さんにも、ぜひエイジさんにたくさんご質問、あると思いますから、していただこうと思います。はい、今日は視聴者様の方にマイクをご用意させていただきましたので、はい、幸子先生、よろしければ、真ん中の方で、はい、ご移動していただいて、幸子先生の方からね、先ほどご質問たくさんあるとおっしゃってましたので、エイジさんの方にご質問していただこうと思います。こんばんは。ですね、お話伺った中で、エイジさんが自然の中で感じるパワー、はい、おっしゃってましたね、パワーが。それで、そのパワーってどうして感じるんだろうかと、私なんかはもう鈍感な人間だから、うん、鈍感な人間なのでね、うん、そういう感じ性みたいなのがあったらいいなと思ったんですけども、うん、どういう感じフィーリングですか？フィーリングっていうか単純に、うん、心が踊るっていうか、うん、エネルギーが充電されていく感じなんですよね。うん、例えばなんか、好きな人と一緒にいるとか、うん、美味しいもの食べるとかって時なんかエネルギー湧いてくるじゃないですか。うん、その風景を見るだけで、こう、エネルギーが湧いてくるんですよね。その感覚を、見逃さないっていう感じです。すごいね。その、やっぱ感受性というかね、うん、キャッチができるっていうことは、やっぱり、いろんな面で、こう、研ぎ澄まれた、ね、この精神というか、うん、そういう、感動というかね、そういうのも思ってるんでしょうね。うん、私なんかもう生活に追われてるから、その気がつかないかもしれない。なんかでもサーフィンをすることによって、うん、海の中に入るじゃないですか、サーフィンって。うんうん、
その自然と接してる時間が長いから自然からのメッセージをキャッチしやすい体になってくるんですよ。なるほど、うん、それをその感覚でこうビジネスをするっていうのが僕が今やってるその波乗り起業家っていうスタイルなんですよね。いいことですね、うん、はい、はい、では続いてスワンさんにね、はい、ご質問いただきましょう。スワンさん、あのフィットネスのビジネスをされていらっしゃいます、はい、今あのちょうどおっしゃったこう自然から、ね、あのメッセージを受けてそのビジネスに、ね、こうあの生かしてらっしゃるということが私すごく斬新で、そんなことをやっぱり考えたことなかったので、どちらかというと私自然からなんかこう遠ざかっている人間なんですけれども、いつからそういうなんていうんですかね、自然からのメッセージをこう感じられるようになったんですか。初めからもうサーファーをやられてた時から一番はっきりこう分かるようになったのは、はい、サーフィンしてからが一番強いです。スノーボードやってる時もあったんですけど、サーフィンしてからがものすごいこの自然と対話できるっていうか、逆にこう街中にたまに木がこう街路樹っていうんですか、うん、はい、とかポーンとポツンと2本とかあるじゃないですか、うん、そういうのとかこう見ちゃうと木が寂しがってるのが感じちゃうんです。なんか今すごく、うん、私どなただったか忘れてるんですけど、うん、木とこう会話ができるっていうことをなんかこうテレビでどなたか書いてた、なんかそんな感じです。なんかそういうもしかしてね、能力がエイジさんに、うん、思ってます。多分みんなあるんじゃないかなって僕は思ってるんですけど、私はあの自称は猫と会話をするってもみんな言ってるんですけれどもあのお酒が入った時にいやあの入ってなくてもね、まあ、それ冗談なんですけれども、はい、あともう一つあのさっきのお話ですごく気になってたのが、こう2週間頑張られて、うん、ジェラート屋さんにこう、うん、その物件を売ってくれってお話した時に、うん、もし2週間以上かかっちゃっても A 社ずっと続けられてましたか。それはそれは分かんないです。分からない、うん、2週その2週間行かれたっていうのだけでもものすごいこう根気だなって、うん、諦めは悪いですよね昔からっていうかあんまり諦めないです。でも諦めないでも最後ですよねなるほど。もうでも2週間ちょっと手前くらいには、もしかしたらこの人はあの僕のことをあの言ってることを飲んでくれるかなっていう。っていうのは最初、むしろ最初から思います。すべての物事を、ね、根拠のない自信がすごいあるんで。で、そのエネルギーで立ち向かっていくと、はい、こう物事は絶対にこう進んでいくっていうのを、経験上なのか、本能なのか分かんないんですけど、持ってます、うん、勉強になります。いやいや、うん、諦めないという努力ありがとうございます、はい、視聴者の皆様にですね、ご質問いただきました。引き続き、メディアでご覧いただいている皆様にもですね、ご質問、エイジさんへの応援メッセージなどを、受け止まっておりますので、ぜひね、皆様からのコメントをお願いいたします。ソーシャルメディア TV は世界中どこにいてもインターネットがつながれば、皆様のコメントをライブでご紹介できる、双方向のコミュニケーション番組でございます。今日はあの、エイジさんのね、ご縁の深い方、またエイジさんのこと本当に憧れてる方がたくさんいらっしゃって、今日自分は視聴率をたくさん高くいただいております。皆さん本当にありがとうございます。それではここで一旦 CM を挟みまして、第4部の方をお届けしていきたいと思います。今、エイジさんのダイアップ、もうエイジさんのね、ファンの方きっと、もう画像の画面の前できっと喜んでくださっていると思いますけどもね。はい、それではここで一旦 CM でーす。こんばんは。今日は波乗り起業家ということでですね、あの、オーストラリアのノーサンニューサースウェイス、ゴールドコーストの県境からすぐのところなんですけども、ポッツビルという町にね、拠点を持たれています。元プロサーファーの、あの、伝説の、はい、石川英二さんにお越しいただいております。はい。
ちょっと今日ちょっとね、ところどころ波なんかがね、もう切れちゃって、もう本当にもう一生懸命頑張っているんですよ。お世話です。皆さん本当に申し訳ありません。これで届いておりますでしょうか。さあ、それでは第4部ということで、まだいろいろ企業の話とか、それから人生観とかね、そのあたりの話をじっくりと石川さんの方に伺っていきたいと思います。そしてメディティビは皆様からのコメントもオンタイムでご紹介できますので、このライブ画面のこちらが、はい、こちらに、はい、皆さんのコメントをお待ちしております。すごいですね、バサハさんだからね。すごい、この反射神経がね。はい、それでは、今度人生観のあたりですね。この間、サーカスの講義会の時に、皆さんもう、あれですよ、もうドラゴン開いて、赤井さんの話を聞こえていて、とってもハンサムな方だからね、きっと女性からもね、ものすごく人気あると思いますけども、でも私の感覚ではやっぱ男の人が惚れちゃう感じのやっぱ男気っていうのかしら、そういうところがすごくある方だなっていうふうに思いましたけれども、そのあたりの男性も惚れてしまうエイジさんの人生観みたいなのね、この間のお店でも皆さんもこんな前のめりになって聞かれてる方ばっかりでしたけれども、このあたり伺っていきたいと思います。ところで今日のタイトルなんですけれども、はい、とても素敵なタイトルをエイジさんにつけていただきましたけれども、羅針盤というね、言葉がありますけれども、このタイトルどんな風に今回選んでいただいたのかなっていうところからちょっと話を伺ってもいいですか。心の声は人生の羅針盤っていうタイトルをつけたんですけど、みんなこう選択の連続じゃないですか、人生。はい、でその時に何て言うんですか、ジャッジできない人って結構いると思うんですよ。こう自分がどっちに行きたいか、はい、何をしたいかっていうのが見えなくて、はい、それって頭で考えてる時ってそうなりやすいんですよ。はい、なんでかっていうと、頭って欲とかエゴが入るんですよ。こっちの方が儲かるかなとか、こっち行けばビザ取れるかなとか、はい、こっち行ったら自分にとって調子いいかなとか、そういうエゴとかが入るんですけど、でもその心、はい、この言い方はいろいろあるんですよ。魂とか心、そういう、なんていうの、自分の本当のコアが、コアとなんていうんですか、自分が会話できる、会話できたら自分が本当に求めてる方向っていうのがすぐ分かるんですよ。それって概念、お金、ビザ、いろんなことを抜きにした、それを捨てて、はい、捨てた時にこう自分がどっち行くのが幸せなのかっていうのが分かるんですよ。なのでいつでも自分を本当の自分の幸せっていうところに導いてくれるコンパス、羅針盤はここにしかないんだよっていうことを伝えたいなと思って、そのメッセージのタイトルにしました。いいですね。だからこのあたりのメッセージって、その、男性ってね、もっとこう自分の野心とか成功したいっていう気持ちが、女性よりも高い方が多いと思うんですよね。そういった場合にそういったエサのメッセージっていうのは非常にこうダイレクトに本当に響いていくのかなって思いましたけど、男性の方が多いですよね。そうかもしれないですね。これは現役のプロサーバーの頃からそうだったじゃないですか。どうですか。そうですね、我々見るとですよね。よく DVD とかを応援してくれる人も男性の人が多かったです、結構男性からファンレターみたいな手紙なんかも、メールですね、メールとかではよく今でもメッセージがよくもらうんですけど、今回ね、私エイジさんにご出演いただくようになって、番組の告知とかをしますよね、そうするとエイジさんの親のある方から、メッセージいただくんですけど、ほとんど男性、男性ばっかりですよ。で本当にエイジさんにお世話になってるとか、それからエイジさんに人生を僕は教えてもらいましたとかね、それから今現在進行形でお店でお世話になってますとか、あとサーフィンもなんかこう自分の目標であるとか解説であるとか、そういう感じのメッセージですね。ほぼ全員男性だったから、女性は一人だけいたかな、あとみんな男性でしたね。本当ですか。はい、だからすごいコアな男性のファンが
なんでしょうね。ねえ。喜んでいいような。ねえ。そうですよね。で、例えばそのサーフィンされる男性って、ただただそのサーフィンがとても得意なのではなく、うん、っていうだけではなくて、多分ライフスタイル全体的にかっこいい人っていうじゃないですか。そうそう、うん、例えばその奥様がとっても素敵な方だったりとか、うん、それから自分の夢を生きて叶えているとかね。うんうん、それから何かにこう拘束されるわけじゃなくて、保証もなくてやってるところの姿がかっこいいとかいうところあると思うんですけども、うん、はい、普段エイリさんが例えばこれから、ね、移住されたい方とか、うん、若い世代の方に自分のこれまでの経験を踏まえてね、もし例えば若い世代の方が外国移住したいんですっていうふうに言ったら、まずどんなふうにメッセージを送りますか。あ、もう、はい、来ちゃえよっていう、それがもう来ないとわからないよっていう、うん、確かにね。みんなでもうちにお店にもそうなんですけど、来る前に、町に来る前に、はい、仕事ありますか、まずそこね、うん、普通でもそれ考えますよね、行って大丈夫なのかなって、うん、行って働けますか、仕事ありますか、はい、時給いくらですか、うん、その前に町が好きかどうか見ないと、はい、ハッピーな、うん、はい、ね、生活って送れないよって僕は思うんですよ、はい、なんか街が好きになったら仕事もうまくいくよね、っていうことですね、僕の伝えたいこと。なるほどね、うん、その考えがなかなかできる人少ないですけどね、皆さんだって本当に行ったところで実際に生きていけるのかっていうところの心配の方が大きくなってしまって、うん、なかなかその第一歩が踏み出せない方の方が多かったりしますけどね、うん、それはでも A さん俺やってきたんだからっていうところは強いですよね、そうですね、思いますもんね、うん、そのあたりがね、なるほど。そして今2軒目、まあ、1軒目もね、このはさんもとても人気のお店で、ね、もう3年でそんなに大きな借金をお返しになられたにもかかわらず、うん、また新たにまたお金を足して次足して借金してまた2軒目ということで、うん、2軩目も本当にとても人気で、されてるんですけど、もうすでに3軒目4軒目のことを考えてらっしゃるそうなんですか。そうですね、はい、そ3軒目はどんな感じのお店になりそうですか。3軒目は、アットホームなお店にしたいです。アットホームな感じ、うん、はい、その地元の人が毎週週に1回2回2週間に1回でも行きたいなって思わせる、自分の家の台所だって言わすぐらいのアットホームな居心地のいいお店にしたいです。ああ、いいですね。どのあたりでされるんですか、3軒目は。ちょっと場所は実際まだコントラクト組んでないんで、はい、ちょっと公言はできないんですけど、ニアバイロンベイです。あ、もうちょっと南の方に行かれる感じでね、はい、うん、またバイロンベイはね、イルカちゃんがたくさん出てきて、うん、ちょっとヒーリングスポット的な、そうですね、環境でね、うん、またこれがいいんですよ。バイロンまで行くとちょっとまだ日本の方は少し遅くなります。そうですね。でもバイロンに行っちゃうと、はい、ちょっともう混みすぎちゃってるから、その周りの街で、はい、うん、新しいことしたいなと思ってます今。へえ。そこはやっぱりこうまだみんながもう本当にもう皆さんがいるところにこう参入していくんではなくて、うん、これから来そうなところの、これから株価が上がりそうなところに結構魅力感じたりとかしますよね。そう、意識はしてないんですけど、結果そういうこともなりますね、まあ、そうなんですか。いいですね、アットホームな感じでみんながこう我が家のダイニングに集まってきたみたいなね、うん、でローカル顔見知りの人がいっぱい来て、うん、あ、そうなんですか。それにこう惹かれて、はい、ね、ツーリストも入ってきてくれて、ね、うん、それでうちの、ね、弟みたいに、お世話の弟みたいに、あ、日本に来たくなっちゃって、私が来たかもしれないですね、うん、素晴らしい。本当にエイさんの話を伺っているとね、まあ、仕事もちろんとても頑張っていらっしゃるし、今日もたくさんあると思うんですけども、たびたびやっぱりご家族の話が出てくるんですよね。でちょっとぜひ素敵なご家族の話もちょっと伺いたいなと思うんですけど、きっとこの辺りのライフスタイルがね、エイジさんに憧れる皆さんの憧れスポットであるかなっていうところもとても感じるんですけども、奥様がすごいお綺麗な方で、芸能人さんで元、あ、そうですね、うん、はい、さんまさんの
恋のカラサワビという人気の夜の番組があって、そちらの方でなんかあの MVP ですか、13代目ですね、13代目に MVP を取られたあのタレントさんだった方、ね、そうですね、ちょっとの奥さんとの出会いなんかも伺っても大丈夫ですか、出会いですか、はい、どんな風にちょっとね、やっぱファンとしては気になりますよね、リサーファンとしてはね、はい、どんな風にあの奥様と知られたんでしょうか、まだ少し知っはい、嫁の名前がミーナって言うんですけど、ミーナさん、はい、ミーナがあのタレントになったばっかで、はい、でカラサールに出る前だったんですよ、出会ったの、でその時まだそれだけじゃ食べていけないから、ファミリーレストランでアルバイトしてたんですよ、はい、で当時彼女が19歳、はい、で僕が26歳ぐらい で、はい、で僕そこのファミリーレストランの常連だったんですよ、現役の時、はい、で毎日毎日基本行ってたんですけど、突如なんか、はい、星のように輝いてる人が登場してみたいな、そうでも僕こうなんか意外とシャイで、はい、なかなかこう番号を聞いたりとか、はい、友達になるのそんな得意じゃなくて、はい、もう通いますよね、だからもう、もう会いたくてみーなちゃん、うん、もう常連と言いつつも今まで以上にこう、はい、断るごとにそこ行くみたいな、はい、でなんか服買っちゃったりとか、服プレゼントで、いや違います、自分のプレゼントじゃなくて自分をこう買ったりとかね、はい、なんかこう意識し始めちゃって、はい、でまあこのステッカーシール板に貼るスポンサーのステッカーがあるんですけど、はい、そこの裏に自分の番号を書いてこう渡す、お友達になってくださいっつって、へえ、手震えてました、ね、その時はこうなんかあんなにこうスターで輝いていたやっぱプロ の、ね、あのサーフィンをされる方なので、もっとなんかイケイケなのかなと思ってたんですけど、すごい誠実な感じなんですね。でもチャレンジだったんですよね、もう俺の中でこう、はい、綺麗すぎちゃって、綺麗すぎちゃって、うん、みんながあチャレンジでした、それも。なるほどね、うん、きっとタレントさんされてらっしゃるからいろいろも業界の方だとかね声もかけられるでしょうし、お誘いもあるでしょうし、うん、そんな中で、でもミーナさんはエイジさんがプロのサーファーさんで活躍されてるなんてことをご存知なかったとかですか、あ僕ですか、はいはい、知らなかったです、あ知らなくて、うん、もう本当にもうお客さんというか、そうなんかよく来る、はい、チャラそうなお客っていう見た目はすごいチャラだったんで、サーファーの激烈に、強烈にどんな風にチャラだったんですか、あだ名が、釘っていうあだ名だった、釘ですか、何釘とかがついてたから、ピアスとか、ピアスの代わりに釘がいっぱいついてたんですよ、クッとこいつだ、でもそれあれですか、釘は何でたんですか、クリがいっぱいぶら下がってたし、だからあとなんかいろんなところにプラスしてて、それは確かに強烈ですね。でもそれはプロモーションっていうか自分の個性の表れだったんですけど。その写真はないんですか、クリ？ないですね。その頃多分一番写真を撮ってない時期。じゃあちょっとルックス的にはなんかあれですかね、アジア、東南アジアの長く海に行っちゃった感じの、いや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 、そうそうそう、サモア系とかですね僕的にはそのロック系だったんです、ハードロックとか、ハードロック、そうそうそう、ヘビーまでいかないですけど、ロック系の、ロック系の、そのプロのサーファーをされたんです、そうですね、ロックの曲が好きで、ビーガー、なんか今のなんか爽やかな感じからイメージちょっとつかないんですけどね、でも爽やかなロック好きですそこは、うん、今日はあれですね、マックローですよね、今日はプール上げなんですけど、へえ。それでミーナさんは、まあ、そういう釘を刺しているロック系のサーファーの方が来た時に最初はどんな反応が、いやもうチャラいな、うん、ちょっと嫌だみたいな、そうそう、こいつはないなと思ったって言ってましたね、うん、へえ。でもこう毎日通って、はい、こうなんだろう、見た目はそういう感じなんだけど、こう中身はやっぱ今と変わってない、今とは変わらず誠実な感じの爽やかな、誠実かどうかはちょっと分かんないですけど、へえ。それでまあそのね、最初はちょっと第一印象的にちょっとこの人はないなと思われて、皆さん、皆さんでしたっけ、がやっぱりエイジさん
が運命の人かもしれないって思うような、なんか瞬間とか、なんか僕がこう遠征とかで1週間が行けない時とかがあった時に、来ないのが寂しいって思ったらしくて、そこでなんかちょっとなんか自分の感情に気づいたらしくて、こう言って怒られるかもしれないですね、今日ね。失礼だったわね。ねえ、なるほど。それ皆さんが、あ、ちょっとエイジ君が来なくて寂しいなって思うまでの期間ってどれくらい期間が経ってるんですか、その毎日の方に通ってた。うん、通って、どういうことですか。どれくらいかかったんですか、皆さんがエイジさんの方向を見てくれるようになるまでは。時間かかった2週間ぐらい通いすぎて、2週間ぐらい通って、で、1週間行かなくなって、もう1週間行って、で、なんかちょっと話したときに、もうテレビ出るから、やめるんだって。でも、もう自分の中でも勇気がなくて、まだ。あまりにも切れすぎてね。でももう、やめちゃうなら、渡すなら今週だ。今しかないぞと。その時にあれじゃないですか、そのマイアミとかね、あとバイロンとかでグワーって乗ってるところのこういう角度のこういう写真とか動画とか添付して見るようなとかなんです。まだその時動画って時代がまだ違うんですよ。これ俺なんだけどみたいな、なんかサーフィンっていうのを武器として使いたくない、使いたくなかったの、すごいなんかの時ね。それを見せたら本当にプロサイバーとしてって、あのかっこいい動画見て、うわーすごいと思わない人いないんじゃないかと思いますけどね。なんか、はい、そういうのじゃなくて、はい、一人の人間としてこう生きたくて、うわー素晴らしい、素晴らしい、波乗る武士道ね、素晴らしい、もう本当の俺を見てくれと、これが俺なんだということで見てほしかった。で、後付けでびっくりしたんですか、皆さん、あとからこんなすごいプロのサーフィンの人だったんだ。いや、でもなんか、はい、やっぱそういう業界いたんで、そういう人たち、まあ、多少なり囲まれてたんで、はい、ああ噂は、うん、だからって言って、はい、うん、ね、特別驚きもしなかったと思います。へえ、僕は別にテレビ出てるから、はい、付き合ってるって感覚もなかったし、もうタレントさんの皆さんよりも本当にもう目の前にいる綺麗で美しく輝いてる皆さんが好きだったんですね。頑張ってる、ものすごい頑張ってるんで、素晴らしい、なんかすごいドラマチックですね。皆さん見てますか、旦那様がもう本当にもう一目惚れに近かった感じですね。初めて見た時もう女神のようなオーラがいきなりこう自分の人生に現れたみたいな感じでね、でも今はその時よりも好きですね、今、うわ、皆さんここやっぱりワンショットで言ってくださったですね、今のところね、はい、すみません、私ツーショットの後、はい、あ、ちょっと全然違うと狙い損ねました。はい、あるんですか、やっぱりあのね、エイジさんの人生の方にですね、ある日突然こう女神のような美しい方が来た時にどうですか、その時にやっぱりこう運命だって感じました。感じました、はい、もう結婚するんだなって、確かにそうです。僕出会ったのが25、6だったんですけど、はい、35まで結婚しないって決めてたんです。あ、それはなんか現役だからってことですか。いろんなことがあって、過去の恋愛経験とかから、うん、あの今はあのやりたいことを目指そうって、はい、で35までは男は35で結婚すればいいかなって思ってたんで、はい、うん、焦らず、はい、と思ったら気づいたら結婚してました。結構早かったですね。結構早かったです。本当なんか、うん、打ち砕かされました、その決意、うん、もう皆さんにも会わせた時に瞬間に、うん、一緒にいようと思って。では結構小松は20代の早頃にされたんですか。比較的サーフィンの世界では早いですね、早い、うん、なるほどね。なんかあの私たちの昭和の時代ってね、やっぱ A さんよりも私たちにやっぱちょっと世代が上なんですけども、昭和の、ね、時代に育った私たちっていうと、サーフィンされる方って家庭向きのお父様タイプの人というよりは、こうもう港にこう女性があるよう な, こうなんかこうバチラー的な、ね、あのちょっとプレイボーイ的な感じのイメージありますけど、完全にその A さんの話を聞いてると崩れますね、その感覚がですね。でもお子さんもすごい可愛がってらっしゃいますね。お嬢さんがいらっしゃって、うちあの学校が一緒なんでね。お二人今おいくつなんですか、お嬢さん。84です。上が8の下が4。あ、同級生ですよ、もしかして。今年5歳ん多分同級生かもしれない。本当ですか。はいはいはい、そうです、うん、上の子が、上のお兄ちゃんが、うん、あ、じゃあそうかも、かもしれないですね、うん、
はい、というかまだ30代のね、若いあの方なんですけども、うん、で、あの小学生のお子さんがいらっしゃると、で下5歳のお子さんいらっしゃると、うん、であれですか、ご結婚した時にはそういうすごい、もうすごいなんかこうね、きらめきがあって、もうご結婚して何年も経ってますけど、今もどうですか、奥さんは素敵な方ですけど、はい、はい、もう一回ですか、はい、ちょっと迷いになるんですいません、いや、もう出会った時より10年経ってるんですけど、はい、もう今の方が好きです。いいですね、そうやって言っていただけるみんなさんも幸せですけれども、そう思えるエイジさんが素敵ですよね。10年も経つようありますけどね、それはやっぱ魂で選んだ相手なんで、うー、これですね本当にもうファンの方がもうエイジラエイジラっていうんですけどね、イージーラだから、なんかいい呼び方やってるんですけどもね、エイジさんに憧れる今その男性がこういうことがとても多いということでね、この間40人ぐらい、ね、うん、あの皆さんお話聞いてましたよね、素晴らしい。ということで、そのサーフィンで、ね、あの職業としてやっていくってこと自体もかっこいいですけれども、うん、それを含めて例えば今日お話を伺った企業の魂とかね、うん、それから奥様大切にされることとかっていうのも本当になんかこう憧れのスタイルですねってご自分に言われるとあれですけど、照れくさいなんてこともあるかもしれませんけどもね、うん、なるほど。さて、まあ、いろんな夢を叶えてしまったエイジさんなんですけどもね、まだまだ30代ですからね、うん、これからまだまだもう人生、まあ、倍以上3倍ぐらい頑張ってきていただきたいと思うんですけども、うん、これからいろんな例えば目標とかありますでしょ、まだまだね、どんなのが、あんまりすごい50年後の目標というよりはちょっと近未来の目標なんかを聞かせてもらってもいいですか。どんな見えてるのは、はい、現実的なその会社のことで言うならば、はい、あの5年以内にオーストラリアで年に1店舗ずつ増やしていきたいなって、はい、1年に1つですか、うん、へ、なんで7店舗ぐらいまで、はい、行けたらいいなっていうのがあります。7店舗で、うん、各店舗にエイジさんが信頼できる方に頑張っていただいて、そうですね、お店をこう盛り上げていただいてっていう感じでね、うんうん、なるほど。あのたくさん皆様からもメッセージをあの頂戴してますので、うん、ちょっとご紹介してきますね。はい、遅くなりましたが参加させていただきます。ヒロパダマボーイズさんからいただいてます。ヒロパドマボーイズさんからいただいてます。ありがとうございます。それからとしこさんからいただいています。今ポッツビルで検索したらトリップアドバイザーで、星5つついて紹介されてますねと。日本人のおもてなしの心でお客様へのサービスが素晴らしいから多くの人がリピートされているからというメッセージいただいています。はい、とし子さんありがとうございます。それから日本からゆうこ岡本さんからいただいています。きよみさんこんばんは、えいじさんはじめまして、遅くなりましたが今から視聴しますと。今日ゆうこさんわざわざメッセージくださってね、で、あの私すごい海外に移住したいので今日絶対えいじさんの配信あの拝見させていただきますってわざわざメッセージを今日あのいただいています。はい、ゆうこさんありがとうございます。これ10個のトラって書いて10トラでいいですか、あのビデオのトラですね、トラ、あ、これがトラですか、うん、はい、トラ、ゴーゴーオーストラリア全部持ってます、大ファンです。都市小野さんからいただいています。私も昨日そのトラ の, あの YouTube に上がってる方の、を見せていただいたんですけども、すごい映像ですね、この映像の技術っていうのも本当に素晴らしい、すごいいい機材使ってるんですよね、あれね、あ、カメラとかこんなすごいものとか、まあ、そうですね、番組作るぐらいのですね、はい、ですよね、うん、あの私とかスワンさん多分その動画を見ると、うん、あのその映像の美しさもそうなんですけども、例えばトランジョンだったりとかこうやってテロップが入るとかタイトルが入るとかそういうとこ気になっちゃうんですけどね、うん、いつも何であれ編集されてるんですか。僕はアドビープレミアムプロです。あー、うん、なるほど。そうですね、5年ぐらいしたいからちょっとすぐ出てこなかったんですけど、あ、そうなんですね、プレミアムプロですよね。今はあんまりされないんですか。今全然しないです。あら、またなんで。せっかくあんなにすごいね、プロが心がもう踊ってないんで、そこに映像の方にはない、うん、へえ、なるほどですね。はい、どんな会社でどんな夢を持っていますかと、ハマーさん、73、ユタさんからいただいています。今ちょっと、ね、質問にかかってしまうんですけど、まあ、違うこの質問だと思うんですけど、はい、僕らの会社はこの飲食業っていうのは表の顔なんです、はい、あ、裏の顔がある、裏の顔があるんです
何でしょう。それは何かっていうと、はい、これから人間の意識ってすごいシフトしていく時代で、はい、こうお金よりも自然をとか、こうお金が一番ピラミッドの上だったとこからどんどん下がってくる時代が絶対来ると思うんですよ、はい、っていうかそうしないと自然が壊れていくから止まらないから、そうせざるを得ない意識のチェンジが起こるんですよ、うん、で20年後30年後に各そういう考え方のリーダーを今作りたいんですよ、うん、人間その未来人を作る会社を作るのが本当のミッションだと思ってて、例えばエイジさん の店にお勤めされてる方ってちょっと自己啓発的になんか人生が向上したりとかっていう感じあります？自己啓発、例えばこうなんか何をしていいか分からなかった人がこう、うん、もう目がキラキラ輝いて目標が見えちゃったりとか、こう人間的になんかすごい向上したいっていうようなことありますか？もうみんなそうです。というのも私ね、その実際の従業員さんからメッセージをいただいたんですよ。ビーチの方のお店の方だったと思うんですけど、はい、従業員さんからその方のメッセージが熱くて泣けちゃったんですよね、私、うん、すごい、今何が起こってるんだろうお店でと思ったところがちょっとすごい興味があって、うん、それは自己啓発的になんかこう自分の人生をこうドラマチックに変えていくような何か教育があるのかななんて、いや、それはさっきの心の声を聞きなさいってことしか言わないんです、どんなことをお店で具体的におっしゃってるんですか、従業員さんに具体的に、はい、どんな指示を出しているのかなと思ったんですよ、ね、例えばご飯食べるときも、はい、心の声で決めようぜっていう、要は塩分取りたいと思ってたら、塩分取ればいいじゃん、でも頭で塩分取りすぎだからとか、甘いの食べたいんだけど太るのが嫌だから食べないとか、要は体の本当の求めてるものを脳みそはスッと、はい、それでは最終章になりましたけども、ここからはもう本当にエイジさんのもうお心の内を全部もうね、配信で出し切っていただこうと思いますけども、はい、今はもう本当にエイジさんの、小さい頃の朝日を始めた10代の頃から、それからプロになった苦労の話とかね、それからプロになった後の遠征の話とかいろいろ伺ってきましたけれども、あとまあ起業の話、そして人生観なども伺いましたけども、うん、今エイジさんがこの視聴者の皆様に伝えたいお話って何か最後に一つありますか？伝えたいこと、はい、本気っていうことを知りましょう。どんな話でしょう。みんな何か夢をつかみたいと思うんですよ、はい、何か人生で達成したいって思ってると思うんですよ、うん、でもその人によって本気の度合いって違うんだなと思って、うん、例えば自分なりの本気と何かを本当に達成する人の本気ってものすごい違うと思うんです、うん、そのギャップを埋めることがなんかタイトルでこう聞いたんですけど、はい、勝ち上がりの法則っていう言葉を借りるなら、はい、法則って本気の度合いを知って自分の本気の度合いを上げていくことだと思うんです、うん、だから人から見てお前本当に本気でやってんなって言われるぐらいのことをやらないと、うん、目標達成できないから、うん、でもそのためにはさっき言った話に戻るんですけど、心が求めてるものをやるっていうことが絶対第一条件、うん、心が求めてるから人よりも本気で取り組める、うん、だから人よりも飛び抜けるってことができるって僕は思ってるんで、うんうん、なるほどね。今ねそうは言ってもなかなかその目標とか自分のやりたいものが見つからない人がすごく多いですよね。そうですね、何をしていいか分からないと、うん、まあ、高学歴でもあるし、うん、もう恵まれた環境がいいけど、でも自分は何をしていいか分からないって路頭に迷ってニートになっちゃったりとかね、うん、引きこもったり人とかってすごい日本たくさんいらっしゃるんですよね、うんうん、その方に向けてはどうですか、エイジさん、何かもしその方たちがきっかけになるように思いっきりニートになってることをまず認めることだと思います、うん、今の現状ね、うん、いや、うん、もうニートってこう悪いイメージでみんな思うかもしれないけど、うん、この一回社会から離れるってすごい必要なことだと思うんですよ、うん、だからこう外から社会を見れるんで、でもみんなニートで引きこもってると自分に自信を失っていくじゃないですか、うん、仕事してないから。そうじゃなくて、もしそういうお子さんを持ってる親がもし聞いてたとしたら、思いっきりニートやりなって、思いっきりこう働かない時間を過ごしなって僕は思います、うん、そうすることによっていわゆる決められたシステムとか決められた社会から抜け出せることができると思ってる。
僕も実際サーフィンしかしなかったからこういう考えになったって思うし、これが就職してたら今の自分いないと思ってるんで。ですよね、うん、時間を社会から抜け出して自由の時間を1年でも2年でもいいから人生で一度は持つ、うんうん、とことんなんかとことんまでやりきるみたいなっていうの大切なんでしょうね、きっとそこの、そこの底までいかないと見えないものっていうのがきっとあるでしょうけど、うん、みんな例えばね相互に思っていても親からこう言われたとか、うん、それから世間体があるとかね、うん、そういうところできっとみんな挫折して、うん、あの元のところに戻っていかれると思うんですよ。ねえ、そこまあやりきった A さんがおっしゃってると本当に説得力ありますよね、うん、ねえ、だってあんまり先のこととか保証とか安定とかって考える日もなかったでしょ今までね。私、僕もすごいバカにされてきた、友達からも親戚からも、はい、こう何かを成し遂げるまでは絶対ダメだよね、うん、将来大変だよねって言われてたんで、はい、サーフィンでどうやって一生食べていくのなんていうのもあったでしょ、うん、きっとね。でもサーフィンで本気でサーフィン取り組んだから次の本気で生きるってことを覚えたんですよ、はい、そうですよね、うん、なるほど、はい、この方も実は波乗り起業家さんの一人なんですけども、サンシャインコーストの方にいらっしゃる方でメッセージいただいてます。お話とても共感できますと。同じくあの日本食のレストランをサンシャインコーストの、うん、ビーチでされてらっしゃる方ですね。ディッキービーチだったかな、うん、はい、ヨータイさん大分からいただいています。こんばんは。はい、ありがとうございます。久しく会ってないけどブレずにどんどん成長してますねと、ヒロパドマボーイズさんからいただいてます。ありがとうございます。きっとお知り合いの方でしょうね、ヒロパドさんね、はい。そして大分の、陽太さん、今日は参戦するのが遅くなったのでアーカイブを見直しますと、はい、今日あの4部作ですごいお話聞けてますのでね、ぜひご覧いただきたいと思います。はい、それからちょっと上の方までまだあるんですけど、また後ほどねご紹介していきたいと思います。さあ、いよいよもう楽しいお時間、あっという間に2時間ですけれども、はい、今ね、画面越しにメディア越しに、地球の反対の方、もう向こうの世界の反対側の方にもきっとこのメッセージ届いてると思うんですけども、私たちの住んでるゴールドコーストにもこう夢を抱いて今ゴールドコーストに住んでるたくさんの方いらっしゃると思うんですよね。もしエイジさんがね今この、ゴールドコースト周辺の、まあ、お隣の州ではありますけれども、このゴールドコーストを含めたバイロンとかね、ブリスベンとかこの辺りにいらっしゃる方のご縁があったと思うんですよ、こちらに来て。その方となんかこんなことしてみたいなとか、それから今までやってきてこんなことが良かったなみたいな、このここに住んでる人たちに何かメッセージありますか。こうみんなが集まって何かやりたいっていうのを考えるとしたら、はい、もっともっとこのワーキングホリデーとか若い世代がこう来てくれてる人たちがただこう過ごすんじゃなくて、はい、うん、こう毎日毎日こう一生懸命楽しく何かをつかむために生活するためのきっかけを与えるイベントとかをやってみたいですね。いいですね、うん、この間もだからアットミーティングもとてもいい機会でしたよね。そうですね、みんながこう異業種で集まって年代もバックグラウンドも違う方がこう集まって話すっていうのはとてもいいきっかけではありましたね、うん、もっともっとこういろんな場所で話してみたいな。はい、そうですね。エイジさんはどうですか、例えば公演に呼ばれたりとかね、うん、お声かかったら飛んで行ってくださるタイプの方ですか。素晴らしい、お話すごい上手ですもんね。エイジさん、ビルです、良いところ、良いこと言うな、勇気もらいましたと、エイジ白田さんからいただいています。ありがとうございます。エイジさん、シドニーでお会いしましょうね、今度9月ね。はい、ということで本当にたくさんの今日メッセージも頂戴してますが、ゆうこさんからいただいています。何をしたいのかがわからない、夢や目標がない、そんな私にとってエイジさんの真のある力強い言葉はとても心に響きました。心が求めているものをやる、これから意識したいと思います。ゆうこさんからいただいています。ゆうこさん、ありがとうございました。今日すごい配信を楽しみにしてくださってたんでね、ありがとうございます。そして番組視聴者の皆様にも最後一言ね、ご感想を伺っていきたいと思いますけれども、じゃあマイクロフォンの方ねお願いします。はい、今日エイジさんのお話を伺って、いかがでしたでしょうか。はい、私から見たら多分ね、本当お若いエイジさんが明日死ぬかもしれない、だから悔いなく本当に今やりたいことを一生懸命やるっていう、その生き方というかね、それが本当に今本当に私が切実に感じている
ことをこの若さで感じているということがすごいなと思いました。私は本当に最近それがね、分かってきて、もう私たちは人間誰しも平等に死をね、死がありますから、それに向かって進んでいるということで、本当に悔いのない人生をね、歩んでいきたいなって思いました。はい、ありがとうございました。それではスワンフィットネスのさまゆみさんにも一言お伝えしてください。私も先ほどの方の、ね、コメントと同じなんですけれども、心が、ね、求めるままにこうやっていけばいいっていうことを、うん、なんかどこかで私も意識していたはずなんですけど、なんかちょっとうまくいかなかったりとかね、うん、ちょっとなんかこう障害が出てきた時にそれをこう忘れてたなと思って、それをこう思い出させていただけるようないいお話を聞かせていただきました。どうもありがとうございます。本当にエイジさんね、なんか、うん、私よりもお若いのに本当かなって思いました。そう、もう少しね、どういうこうもっと若い時の時代をね、うん、過ごされてきたのかなっていうことを興味持てますね、うん、はい、またお話伺いたいなと思いました。本当にどうもありがとうございます。なんかね、励ましとこう勇気をいただけた、うん、トークだったなと思ってます。はい、はい、ありがとうございました。まあ、エイジさんにね、お会いできるスポットというのがあります。お、はい、普段はどんなあたりでサーフィンされてるんですか？僕はキャバリタビーチです。キャバリタ、お店のあるところですよね。うん、そして、エイジさんが固定されてるカフェの、うん、ポツビーのコナハさんと、うん、それからキャバリタのお店で、うん、イサブさんというね、日本食の美味しいレストランのこの2店舗の方で、実際にエイジさんもお店出られてるわけですよね。今はあんまり出てない、ね。あまり。ああ、なるほど。はい。3店舗目行くんで、そっちの方で。ね、でもフェイスブックとかで申請してもらって、はい、こう興味あって会いたいなってなったら僕会うよく会うんで、そういうので、会いたいってやっぱ来ますか、やっぱ奥で、ね、そうですね、で会って話して、はい、うん、っていうのはいつでもウェルカムです。そうなんですね。なんか本当に私すごい大好きな作家さんがいて、ハワイに在住している方で、うん、本田直之さんという方がいらっしゃるんですよ。はい、呼ばれてましたよね、オーストラリアの方にね、招きされてたんですけども、本当になんかこう自由な少年のままの心を持ちながら、うん、しっかりと企業人として大成功していらっしゃるというような、うん、大好きな作家さんがいらっしゃるんですけども、オーストラリア版のね、そういった起業家、波乗り起業家として本当にエイジさんにね、ますますご活躍いただきたいし、それからこのゴールドコースト周辺、この日本人社会もこういう若い素敵な起業家さんに本当にこう盛り上げてほしいなという気持ちでいっぱいでございます。エイジさんの何か企画とか、それから周辺にいらっしゃる方のなんか特集番組とかね、何かインタビュー番組とかございましたら、すぐに私とアシスタントのスワンさんが飛んでまいりますので、またぜひこのライブ配信の方もご利用いただければと思っています。はい、それでは最後に一言、愛する奥様に最後ねメッセージ。奥様あってのやっぱりエイジさんってとこもありますからね。はい、じゃあどうぞ。今ワンショットになってます。皆さん、カミカミで今日はすいません、お家で怒られるんじゃないかなっていうのを予想してますけども、これからもよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。本当にご活躍の今日石川エイジさんにお越しいただきました。エイジさん、今日も本当にどうもありがとうございました。